墨市巨漢城跡墨城市本丸跡墨市は日本の氏族の一つ。美濃国軍上郡住郷の国人領主。通詞は、ほ。藤原北家、房崎の家系より出た、雷多持を外する。伝承によると、美濃の山間に人々に危害を及ぼす大和が生息することが、純徳天皇の耳に達し、雷多持は命により、軍上郡雲が、 学で大和市庭を退治して、朝廷から、墨生を許され、身の国悪多味僧、墨後を永代化しされたという。雷多もつは同地に、高墨城を築き、元久元年に死去した。雷多もツの孫の家穂は、鎌倉幕府の御家人として、総伝の所領を安堵され、上級三年の上級の乱では、幕府方に従軍して、自刀職を安堵された。 内ちの子の安吉と諸保は、公安八年に大番役に任じられている。なお、同じく上級の乱で功を挙げた、下宇佐国の東種行が、近隣の郡上軍山田省の進歩児党となっている。現行三年の鎌倉幕府東幕戦には、安吉の孫、忠康が、足利高氏に従軍し、大見国馬場崎山で戦った。南北朝時代には、墨氏は、 身の守護と騎士と共に足利方で南朝と戦った。忠康は南朝方の大答伐に功を挙げている。南北朝時代が隅市の最も活躍した時期で、当時の隅市の所領は隅郷八家村に東前田に越前穴馬の一部、牛道橋の一部に及び、その威勢は近隣に響いていた。忠康の子ヒホは時安康行の乱で、 安行討伐に功を挙げ、官僚、柴吉行より、愚上軍、墨郷、家西、加藤の自投職を、それまでと同様に安堵された。武勇に優れた、菅田持は、歴代当主の中でも特に傑出した武将であり、墨氏の前世時代であった。菅保の孫、行保の次男、三作守補従は、美濃守護、時成よりの武将として転戦し、山形軍、 北のその他五軍に尊落にわたる領地を得、墨市のそれを、終わり国の一部をも含む十八万国にまで拡大させた。文明十年、補充は、墨城を弟の大学女保健に譲り、新たに北の城を築き自ら城主となった。補充は永昇七年に、美濃守護代、斉藤敏義と不和になって攻められ、自信した。その後、美野守護、時政房が、 ほじの子、ほ定を再度北の城主にした。しかし、栄翔14年に、斉藤と潮氏が、時政寄を立てて、時政房、頼範と争った際、ほ定は、政房方で戦って打ち死にした。この時、ほじの次男自家保と三男安光は、高富に追われたものの、翌栄翔15年8月に、時政房が勝利し、自家保が、北の城主となった。 一方、隅城主としての隅氏の勢力は、次第に衰えた。安ず氏と争って破れ、ついにはその旗本となって、巨城もあ葉城に移った。天文十年、東上京が、あ葉城の隅正四方を攻め、激戦の末に、帝歩は自陣。隅合領主としての隅氏はここに滅亡した。丁歩の維持千代丸は、老身、餌取広綱に背負われ、麦軍。 西巻谷に逃げ落ち、成人して平助と改め、永六二年頃、織田信長に、家の再興をお願い出たのが聞き入れられ、信長の要請を受けた八幡城主、遠藤森一に、大島村を与えられて商法と名乗り、大島住氏の祖となったという。また、帝保の家臣住倉安度は、元すぐん富山の地に逃れ土着した。 その後は信長に仕え、先行を認められた倉人は、富山九カ所村の守護を命ぜられ、永六十一年に富山城を築き居城とした。しかし織田信長が本能寺の変で没すると、倉人は同地で機能したという。北の城主の直歩は、正房、頼則に仕え、天文16年に、斉藤道蔵が大桑城の頼則を攻めると、 奮戦の末、討ち死にした。代わって、自家保のいとこ、忠直が、墨家を継ぎ、北の城主となり道さんに仕えた。道蔵と、着南義達が争った際は道蔵を一時、北の城に迎え入れるなどしたが、工事2年の長良川の戦いで道蔵は討ち死にし、忠直もこの時に戦死した。自家保の弟康光は、この戦いに、義達側で参加し、 吉達の死後は辰沖に仕えた。永六十年に信長が稲葉山城を攻めて辰沖が敗走すると、安光はこの定住とともに軍場に逃れた。以後、安光は元住城主の叔父保健の養子となり、遠藤義太か宝に仕えた。この時期に、住氏は遠藤氏の家臣として、八幡城下に屋敷を構え、住城は、 松下五左衛門が在場している。天正十三年に、金森長近が行った飛騨征伐で、遠藤義隆も従軍することとなった。この際に安光は、三市の軍勢と飛騨国白川号で交戦し、討ち死にを遂げた。なお、隅城の現地案内版には、飛騨の金森五六八入道の越前攻略の時に、攻撃を受け、城主、隅安光が戦死、落城した。 と記載されているが、当時の安光は住城主ではなく、金森氏と敵対したわけでなく従軍しているのであり、内容に矛盾がある。一門の安吉は、慶長五年、関ヶ原の戦いの前哨戦の一つである、八幡城の合戦にて討ち死にした。三作守る補充の原尊、昇法は、小早川秀明に仕え、備前岡山にて三百五十国を領した。しかし、 秀明没後ぼ病を終え、高富に帰り、上皇元年に没した。商法の子孫は変わって、美前に入った池田氏に仕え、池田氏が三人へ違法されると、与那五城において、鳥取藩に仕えた。なお、江戸時代後期の高須の豪能で、住中在門安高という人物がいるが、上記の住氏とは、家計上のつながりはないとされる。内穂雷多 しげやす、うちほ、しょほやすきち、ちょうほう、やすのりただやす、かんほ、しほ、ぎょうほ、ほぼうほけんほじゅうほてらし、ただなおやすみつじかほほていていほ、しょうほう、ありがとうございます。